どうも、コミーです。さて、本日もですね、こちら TH コンプリーターさんから、クラン対戦リーグのね、アタック見ていきたいというふうに思うんですけども、本日のテーマは、イエティですね。先日もまあ私もあげましたし、いろんな方がもう動画にね、してるんで、もうまたイエティかよっていうふうなぐらい、ご覧になってる方多いというふうに思うんですけども、まあ本日お話ししたいのは、まあ、イエティの攻め方で、まあ重要なポイントが、どういう風に壁をクリアするかっていうところですよね。ジャンプの呪文ないしはまあウォールバスター、ウォールブレイカー、あとクエイクとまあいろんな選択肢があるんですけども、まあ本日はこの呪文のね、使い方、まあ、つまりクエイクと、ジャンプの呪文に関して、見ていきたいという風に思います。合計3本あるんですけども、ジャンプ2つから、クエイク8個まで。あと、ま、その中間ですね。ジャンプとクエイク4個。まあ、この3つのパターンを比べながら、まあ、どんな風にね、呪文使っていったらいいのっていうところに関して、まあ、本日は、話を、していきたいなという風に思います。まあ、なかなかね、その、難しいところになってくるんですけどね、お話としては。まあ、なんですけども、まあ、私なりのね、考察っていうのを、ちょっとね、お話しさせてもらえたらなという風に思います。で、1本目。見ていきましょう。こちら、カラーさんのアタックですね。ジャンプ2個を持っていってます。変異に関してはこのままロックボマーを使っていくので、ウォールブレイカーもないですね。なんでもジャンプ2枚で、壁を突破していくっていう、まあ、プランになってくるんですけども、ここと、あと、ですね、ここかなに、ジャンプの呪文打っていきます。で、ここにイエティをガスンと通しながら、こっちは、ボマーですね。ちょっと書き方間違えた。ボマー。をガーンとこう流していく。まあそんなようなね、ざっくりしたプランニングになってます。で、これまあちょっと小技ですけどうまいですね。よくこういうようなね、枠の中心にインフェルノがある格好。こういう配置に関しては、グランドオーデンのオデヒーですね。これを使って、しっかりインフェルノを折ってあげることによって、その後の進軍がめちゃくちゃ楽になりますね。で、さらにグランドオーデンはユニットに引っ張られていくので、ヒーラーもね、それにつられてこう引っ張られて、イエティだったり、まあ、ボーラー、クイーンなんかにこうスイッチするという格好ですね。で、本日のメインテーマ、これジャンプの呪文がなんでってとこなんですけども、ですね、大きなポイントとして、まずここ、クエイクを打つ必要があるのかどうかっていう点からすると、ここないですよね。ジャンプ1までしっかり乗り越えていけるじゃないですか。ここまで入っていけるんで、ここまでですね、ジャンプの呪文に入っていけるんで、まあこれクエイク必要ない。で、今ジャンプ2番目、ここに打ちましたよね。要するに、ここじゃクエイクじゃダメなのって話なんですけど、これね、クエイク使っちゃうと、ここにやっぱ穴がドカンと開きますよね。そうすると、イエティたちがこっちの外にこう流れていっちゃうリスクがやっぱあるんですね。で、今回の、カラーさんの攻め見ていくと、イエティがまっすぐこう、中に、壁の中は歩いていってるじゃないですか。これが非常にね、大事なポイントです。やっぱりばらけさせなければ、その分ヒーラーたちの回復効果も上がるので、なるべくまあばらけさせたくないわけですよね。時に、クエイクの呪文を使って下手にばらけちゃうぐらいだったら、ばらけさせずにジャンプで局所的にこうイエティを、歩かしていく、っていうね、使い方が非常には有効的だったりもします。じゃあ残ったとこはどうするのっていうと、まあ、今ロイヤルチャンピオンもいますし、あとは、突破兵器をね序盤使わないんだったら、ロックボマーなんかにしてこうねガスンとここをこう、ボマーで削っていってしまう、まあ、なんていう方法を選択することができますので、まあ、無理にね、クエイクっていう風に思わずに、まあ、どこを、イエティで、倒していきたいのか、まあ、壊していきたいのか、まあ、そこら辺っていうのを考えながら、使っていくと、まあ、非常にね、いいんじゃないかなという風に思います。で、二つ目いってみましょう。次はですね、ジャンプの呪文プラス、クエイクの呪文をね、使ったアタックになってくるんですけども、まあ、逆に言うと、クエイクの呪文っていうのは、ジャンプじゃダメな時に使うべきですよね。それがどういう場合ダメなのっていうところを、次見ていきたいと思います。エンペラダーさんのアタックですね。さあ、このような配置になっていて、クエイクの呪文をですね、ここに当てていくんですね。で、次、ジャンプの呪文をここに当てていくということによって、まあ、全体を、まあ、こんなような、村の形にしていくような攻め方になるんですかね。まあ、こんな風な格好。ここを全部イエティでこう壊していくって感じですね。まあ、何度も言いますけども、イエティは壁の外に出しちゃダメ
だと思うんですよ。外に出してしまうと、壁の中にねまた戻すのがすごい大変になってくるし、まあ、壁の中に残った施設からガンガン攻撃を受けてしまって、やられてしまう、ないしは、壁の中に戻るのに壁を叩きまくっちゃってこう時間切れ、まあ、こういうケースがねよく見受けられるので、なるべく壁の中を歩かせ続けたい、まあ、これが前提ですよね。でした場合に、これ今クエイク落としたこの部分、これジャンプでいけないのっていうと、ジャンプじゃ足んないんですよね。壁がこうなってるので、これ、合計、なんだ、6マス分、7マス分かな、ここをジャンプで飛ばすのは不可能なので、この序盤の入りからすると、もうここはもう、クエイクで開けざるを得ないですね。しかもタウンホールがここにあったので、ここですね。逆側から攻めたりすると、まあ、星1のリスクがある、まあ、っていう点ではこういうねリークだったりで、逆のこの面から攻めていくなんていう方法は非常に取りにくい。であればやっぱりクエイクで序盤しっかり穴を開けるということですね。で、2つ目、ここ、じゃあここはじゃあクエイクじゃなくていいのっていうことに関して言うと、もうここの部分にイエティがこう集まってきたら、あとこっちにこう流すだけですよね。そうすると、まあ、今回エンペラダーさんはここにまあジャンプかけてますけど、もしもイエティがこっちに流れていったらおそらくここに使ったと思うんですね。もう多分状況判断でジャンプの位置を変えたと思うんですよ。なるべくイエティが、密集している目の前にジャンプを打ってあげる、まあ、そういう意識ですよね。まあ、そうすることによって別にここの部分っていうのは、まあ、壁こう見てみると別にジャンプ位置まで十分ここ越えられますよね。こっち側にこういう風にちょっと見にくいなこういう壁になっていて、ここからこっち側にはジャンプ1まで全然越えられますよね。となってくると、別にこれは無理にクエイクを使う必要ないですね。ジャンプ1まで全く問題ないということになります。こことはわけが違いますね。ここはジャンプで越えられないんで、もクエイクを使うしかなかったと、まあ、いう判断ですよね。まあ、っていう格好で、まず前提としては、イエティを壁の外に出さないこと。まあ、こいつら今外に出てますけども、まあ、現時点でもう壁の中全部に施設がないので、まあ、外に出てるだけの話であって、イエティをしっかり壁の中で暴れさせること。まあ、これが非常に重要なポイントになってきます。そのために、じゃあどの呪文を使ったら一番、まあ、コスパがいいのかっていうふうに考えたとき、クエイクの呪文、ないしはジャンプの呪文、どっちを選ぶかっていうふうに考えていくわけですね。さて、まあ、ここまでがですね、まあ、オーソドックスな、まあ、クエイクとジャンプの、まあ、振り分け方の話になってくるんですけども、もう一個注意しないといけないのが、まあ、こういうパターンですね。これはディーダのミダゴグさんですね、が、撮っている、まあ、非常にね、これをクイヒエティでやれるのかっていうふうに私ちょっと驚いたんですけど、これ、クエイク8個で言ってます。どこに使うかっていうと、まず1個目、ここに開けるんですね。これジャンプでもいけると思いますよね。でもクエイクなんですよ。で、さらにここにも開けていって、もう全体をもう、なんていうのかな。ここから入っていって、まあ、こんなような、形に大きくしちゃうわけですね。うん、で、こういう場合になんで、ジャンプの呪文じゃダメなのかって私すごい考えたんですけど、多分理由はね、2つあると思います。まあ、仮に、まあ、仮にというか、まずはタウンホールがここにあるので、あ、ごめんなさい、失礼しました。ここにタウンホールがあるので、このタウンホールの方向から攻めていくっていうのは、まずまあ選択肢として、オーソドックスですよね。そうすると壁の中に入るには、まあ、ここを乗り越えるんですけど、ジャンプの呪文を使ってしまうと、まあ、非常に狭い範囲でしか壁をまあ乗り越えられなくなっちゃうわけですよね。そうすると一つは、まあ、こういう風な方向に、イエティが流れていってしまって、で次もここジャンプで打った場合、こっちに行ったイエティが、なんかすいません、さっきから。ですね、こっちに行ったイエティが、こっちに戻ってこれないってことが起こると思うんですね。行っちゃったっきり、こっち側の壁を叩いて、こう、外に出ていこうとしちゃうようなパターンが起こると思うんですよ。局所的にこう、ジャンプの呪文を使っちゃうと。それをしっかりとクエイクの呪文を使うことによって、こう、広くこうね、壁に穴を開けていくと、まあ、こんな風な格好ですね、行くことによって、この辺にいるイエティとかもしっかり こっち側にこう戻ってくるような、ターゲットの取り方を、してくれる、まあ、こういう意図があって、あ、確実にね、ユニットを前に前にこう進めていくために、より幅広い、
壁の開け方をする必要があったっていうことで、多分ここは、空域の呪文にしたんじゃないかなっていうふうに、まあ、思います。まあ、これね、ジャンプの呪文で試したアタックがあったら、まあ、非常に比較としては、まあ、いいと思うんですけども、おそらくですね、ジャンプの呪文をここと ここにこう使っちゃった場合っていうのは、イエティがまずはここは多分超えるかもしれないけど、超えた後こっちに行っちゃったりして戻ってこない、ないしは仮に戻ってきても、ここまでなんていうのかな、ジャンプの呪文の効果だったら、まあ、このぐらいですよね。ここまでこう戻ってきてジャンプの呪文の中で先進むよりも、壁のこの壊されたクエイクの壁のこのギリギリのとこから行った方が、まあ近道できますよね。っていうことで、この足の遅いイエティにとってはやっぱりそういう回り道をなるべくなくすっていうこと、あとは、どっか散ってしまったイエティが戻ってきやすくするように大きな穴を開けるっていうこと、まあ、この2つのね目的を達成するために、まあ、ミダクグさん今回は、まあ、こういうね、横に長い、まあ、広い配置に対して、ジャンプではなくてクエイクでアプローチをしていったんじゃないかなって、まあ、いうふうに考えますね。まあ、この辺っていうのは、まあ、実際にそのジャンプでね試してみたり、まあ、クエイクで試してみたり、実際まあしてもらうとより分かりやすいと思うし、まあ、私も、まあ、自分自身やっていきたいなと思うんですけども、まあ、大雑把な考え方としては、まあ、今言ったようにそのジャンプで足りるのか足りないのかっていうところで、その判断は、しっかりと、壁の中に、ユニットが入っていけるような、効果範囲を出せるのかどうか、まあ、クエイクのが範囲でかいですからね、出せるのかどうかっていう点と、あとはそれを出しすぎることによってイエティがばらけてしまうってことがないのかどうか、この辺っていうのをね、よく判断していくと、ジャンプがいいのか、まあ、クエイクがいいのか、まあ、この辺の、決断が、まあ、しやすいんじゃないかなというふうに思います。まあ、ちょっとね、概念的な話で、まあ、難しいところになってくるんですけども、まあ、なんかね、その頭の片隅に置いていただいて、判断する際の、まあ、ヒントにしてもらえたり、まあ、練習する際の、まあ、そのきっかけみたいなものにしてもらえたら嬉しいなというふうに思います。はい、というところでね、本日の動画を終わりにしたいと思います。よろしければグッドボタン、チャンネル登録、そして今後もご視聴どうぞよろしくお願いいたします。ではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。